海外で200万回再生された真の INFJ を見分ける7つのサイン。特に7番目の自分の価値観は絶対に曲げないの背景には、あなたの NI と TI が織りなす強固な信念体系と FE とのバランスという深い心理メカニズムが隠されていました。7つ全部当てはまるか数えながら見てくださいね。お疲れ様です。会社員のひなたです。今日は海外の MBTI コミュニティで200万回も再生された真の INFJ を見分ける7つのサインをいくつ当てはまるか一緒に確かめていきましょう。それぞれのサインがなぜ INFJ に現れるのか、その背景にある心理的な理由も要所で簡潔に添えていきますので、肩の力を抜いて気楽に聞いてみてくださいね。僕も一緒に数えていくのだ。7つ全部当てはまったらそういうのだ。では早速1つ目から見ていきましょう。本気でやるかやらないか。これはまさに INFJ らしい一切の妥協を許さない深い探求心を表す考え方です。何か新しいことに取り組むとき、あなたは表面的な知識や付け焼き場の技術で終わらせることを好みません。むしろその物事の根源にある本質や最終的に目指すべき完璧な形を深く探求しようとする強い欲求を持っています。例えば人間関係において、とりあえず付き合ってみて様子を見る、なんとなく仲良くしておこうという曖昧な関係性を続けることができません。相手への気持ちや関係の方向性が明確でない状態で時間を共有することはお互いにとって不誠実だと考えます。中途半端な関わり方で相手の期待を混乱させるくらいなら、礼儀正しく適切な距離を保つ方を選びます。関わるなら相手の人生に責任を持つ覚悟で向き合います。これは仕事でも同様で、新しいプロジェクトを任された時、とりあえずやってみようという軽い気持ちでは取り掛かりません。そのプロジェクトの背景にある思想や最終的なゴールまで徹底的に理解しようとします。気づけば深夜まで資料を読み込み、同僚からそこまでやらなくても十分だよと言われる経験があるかもしれません。これは INFJ の主機能である内向的直感 NI が物事の奥底に潜むパターンや意味、そして未来の可能性を常に探求しているからです。NI は断片的な情報を統合して一つの筋の通った全体像を作り上げようとします。だからこそ中途半端な状態ではしっくりくる全体像見えず、強い不満やモヤモヤを感じてしまうのです。このしっくりくる全体像が見つかるまで INFJ は情熱的に深く没頭し続けます。私も過去に本心ではそこまで深いつながりを求めていないのに、付き合いだからと曖昧な関係を続けて結局相手に期待させてしまった経験があります。中途半端な関係を続けることが自分にも相手にも良くないと痛感しました。周りからはもっと柔軟に付き合えばいいのにと思われるかもしれませんが、 INFJ にとっては質の高い関係性、意味のあるつながりこそが重要なんです。量よりも質を重視し、表面的なものでは決して満足しない。これが INFJ の真髄と言えます。本質や真実を追求する姿勢は素晴らしいのですが、この極端なアプローチは時に自分を追い込みすぎて燃え尽き症候群を引き起こしやすいのも事実です。完璧を追いかけすぎず、適度なところで区切りをつける技術も INFJ には必要なスキルと言えます。曖昧な関係って難しいのだ。僕も関わるなら本気がいいのだ。でも疲れちゃうのも心配なのだ。あなたは特別な働きかけをしているわけでもないのに、なぜか周囲の人から深い悩みや個人的な問題を打ち明けられることが多くありませんか？職場でもプライベートでも、時には初対面の人からでも、実は私こんなことで悩んでいてと、まるで吸い寄せられるように相談を持ちかけられる経験が頻繁にあるかもしれません。まるであなたが深い悩みや夢を聞いてくれそうな穏やかで安心感のあるオーラを自然と放っているかのようです。INFJ の皆さんは、なんで私ばかりに相談が来るんだろうと不思議に思うかもしれませんが、これには深い心理的な理由があります。INFJ の補助機能である外交的感情 FE が他者の感情や場の空気を敏感に察知し、相手が何を求めているかを直感的に理解します。そして決して批判せずに受け入れる姿勢、相手の話を遮らずに最後までじっくりと聞く姿勢を自然と醸し出すため、相手は無意識にこの人は安全だ、この人なら私のことを理解してくれるだろうと感じるのです。また INFJ は表面的な世間話や当たり障りのない会話よりも相手の内面や本音に深い興味を持ちます。今日は天気がいいですねという当たり障りのない話題よりも、最近どんなことを考えているんですか、何か心の中で引っかかっていることはありますかという相手の深い部分に触れる質問を自然にしてしまう傾向があります。この姿勢が相手にとってこの人は私を理解してくれるという他では得難い安心感を生み出します。さらに INFJ は優れた聞き手であるだけでなく、相手の話を整理して分かりやすく言語化する能力にも長けています。
不思議なことに、自分のこととなると複雑に感じてしまう問題でも、相手の悩みとなると客観的に冷静に捉え、筋道を立てて整理できるという特性があります。つまり、あなたが一番気になっているのは、〇〇ということですね。〇〇という感情で、何々したいと思っているんですね。と相手の気持ちを的確に言語化してくれるため、相談する側も自分の抱えているモヤモヤが整理されて、心が楽になる効果があります。ただし、INFJ 本人としては、意外とプライベートな性格で、本当に心を許せる相手と、巡り合うまでは、もっぱら聞き役に回り、自分の深い話はあまりしない傾向があります。人からは相談を受けることは多いけれど、自分が誰かに心から相談することは少ない、そんな経験はありませんか？この聞き上手な特性が、時に INFJ 自身に負担をかけてしまうこともあるかもしれませんね。安心して話せる空気って本当に大事なのだ。ひなたさんもよく相談されてるのだ。でも聞いてばかりで疲れちゃわないのだ。INFJ にとって一人で過ごす時間は単なる休息や暇つぶしではありません。それは内面を深く探求し、複雑な思考や感情を整理し、創造性を育むための非常に大切な時間です。内向型らしく、この一人になる時間を心から楽しみ、読書や執筆を描くこと、音楽を聴くことなど、様々な趣味に深く没頭します。特に自分の気持ちを直接、口頭で表現するのは少し苦手だと感じていませんか？例えば、会議での瞬時の発言に戸惑ったり、感情的になった状況で自分の考えをうまく言葉にできなかったりする一方で、文章を書くことになると驚くほど流暢に、そして深く、自分の内面を表現できる、そんな経験が INFJ にはよくあるはずです。あの時はうまく言えなかったけれど、本当はこんなことを伝えたかったんだ、という気持ちを後からメールや手紙で丁寧に伝えた経験はありませんか？企画書やレポート、個人的な日記やブログなど、文章を通してなら自分の思考や感情をより正確に、そして説得力のある形で伝えることができると感じます。言葉を選ぶのに時間をかけ、表現を練り上げることで、伝えたいニュアンスを余すことなく表現できるのは INFJ の大きな強みです。これには INFJ の認知機能の働き方が大きく関わっています。まず、視機能である内向的直感 NI で複雑な思考や感情、そして未来のビジョンを内側でじっくりと熟成させます。次に、第三機能である内向的思考 TI でそれを論理的に整理し、一貫性のある構造へと落とし込みます。そして最後に、補助機能である外交的感情 FE で、その整理された思考や感情を相手に伝わりやすい言葉や表現を選んで文章にまとめるのです。この一連のプロセスには時間が必要なため、瞬時に言葉にするのは難しいのですが、一人になってじっくり時間をかけることで、これらの機能が最大限に発揮され、驚くほど明瞭で説得力のある文章を生み出すことができるのです。私も学生時代から友人との喧嘩の後は必ず LINE で謝っていました。面と向かって話すときは感情的になってしまったり、うまく言葉が出なかったりするけれど、文章なら冷静に、かつ心からの気持ちを誤解なく伝えることができたんです。実際、ゲーテやドストエフスキー、アガサ・クリスティ、そして日本の村上春樹など、歴史に名を残す多くの作家に INFJ が多いとされるのも、この機能の組み合わせが、複雑な思考と感情を深く掘り下げ、それを言葉として見事に結晶化させるのに長けているからだと言えます。文章だと、ゆっくり考えて書けるから安心なのだ。僕も文章の方が得意なのだ。自分の気持ちを伝えるのって難しいのだ。あなたは意思決定をする際、過去のデータや統計を細かく分析するよりも、その場の雰囲気や自分の奥底から湧き上がる、これは正しい、この方向性が良い、という確信、つまり直感を重視して判断することが多くありませんか？いわゆる、感で動くタイプですね。例えば、転職を考えるとき、給与や福利厚生、会社の業績といった数字的な条件ももちろん考慮しますが、それよりも面接での会社の雰囲気や面接官の人柄、この会社で自分が本当に成長できるか、貢献できるか、という直感的な感覚を最終的な判断材料として重視することが多いです。投資や大きな買い物をする際も、詳細なスペック表や過去のデータに目を通しつつも、なんとなくこれがいい、何かピンとくる、という感覚で決めることはありませんか？周りからは、なぜそう思うの？具体的な根拠は？と聞かれても、明確な理由を言葉にするのが難しいけれど、それでも自分の感を信じて行動する。そして不思議なことに、その感が驚くほど的中することも少なくありません。後になって、あの時の直感は正しかった、と納得する経験が INFJ には多くあります。これは INFJ の視機能である NI が断片的な情報やパターンを無意識レベルで統合し、物事の本質や未来の可能性を読み解くからです。NI は過去の経験や知識、観察した情報、そして無数の可能性を背景で常に処理し続けており、意識的には気づかないレベルで様々な要素を組み合わせています。
そのため、論理的に一つ一つ説明するのは難しいのですが、これは正しい、これは危険だ、という確信が、まるで典型のように突然湧き上がってくるのです。表面的なデータの羅列よりも、自分の中で統合された、全体像、や、流れ、に確信を抱きます。まるでバラバラのパズルのピースが自然と組み合わさるように、一つの結論や方向性を導き出すのが NI の特徴です。その結果、周りからは、なんでそれが分かったの？預言者みたいだね、と驚かれることも多いです。ただし、この強い直感は時に確証バイアスを生み出すことがあります。一度、これだ、と感じた直感に合う情報ばかりを集めがちになり、反証となる情報を見過ごしてしまう可能性も考えられます。時には客観的なデータや他者の意見も参考にすることで、直感の精度をさらに高め、よりバランスの取れた意思決定ができるようになります。直感がピカッとひらめく瞬間って気持ちいいのだ。でも外れた時はちょっと恥ずかしいのだ。日向さんの直感もよく当たるのだ。あなたは人間関係において、口論や対立、意見の衝突が本当に苦手だと感じていませんか？これは INFJ の思いやりの深さと、他者の感情に対する並外れた洞察力の表れです。世の中には口論や議論を楽しむ人もいますが、INFJ にとっては、ただただ心をかき乱される、非常に辛い体験でしかありません。例えば、職場で同僚同士が言い争いをしているのを見るだけで、胃が痛くなったり、その日の気分が台無しになったり、一日中そのことが気になって仕事に集中できなくなったりしませんか？自分が直接関わっていない対立でも、まるで自分のことのように心を痛めてしまうのが INFJ の特徴です。たとえ自分が正しいと感じていても、場の空気が険悪になることや、誰かが傷つくことを何よりも避けたいと感じてしまいます。これには、INFJ の認知機能が深く関わっています。補助機能である外交的感情、FE が他者の感情をまるで自分のことのように共鳴してしまうため、相手が怒っていると自分も動揺し、相手が悲しんでいると自分も悲しくなってしまいます。これは共感力の高さの表れでもありますが、同時に大きなストレスの原因にもなります。INFJ は他者の感情の影響を直接受け取ってしまうため、感情的な対立は心身に大きな負担を与えます。さらに、視機能である内向的直感、NI が、この対立がどんな悪い結果を招くか、関係性がどう壊れてしまうか、未来にどんなしこりを残すか、という最悪のシナリオまで次々と予測してしまうため、小さな揉め事でも大変なことになる、と感じて大きな不安とストレスになります。人の本音や感情を敏感に察知してしまうため、表面的には解決したように見える対立でも、本当はまだ相手が怒っているのではないか、心の奥で恨まれているのではないか、関係性が修復不可能なほど壊れてしまったのではないか、と深読みしてしまいます。揉め事が終わった後も長い間そのことを考え続け、関わった人たちが傷ついていないか、関係性が壊れていないかと深く心を痛めてしまう経験が INFJ には多くあります。また、INFJ の劣等機能である外交的感覚 SE が未発達なため、今この瞬間に意識を集中して気分を切り替えることが苦手なことも、反数思考に陥りやすい一因と考えられます。健全な SE があれば、美味しいものを食べたり運動したりして気分転換できますが、INFJ はその切り替えスイッチが見つからず、ずっとそのことについて考え続けてしまいがちです。私も以前、友人同士の喧嘩の仲裁に入ろうとして、結果的に両方から疎まれてしまった経験があります。善意からの行動だったのですが、当事者たちにとっては余計なお世話だったんですね。その後しばらくは人間関係に介入することに対して非常に慎重になりましたし、軽い口論でもしばらく引き吸ってしまいました。相手が怒ってると自分までざわざわするのだ。すごくわかるのだ。みんなが仲良くしてほしいのだ。日向さんもそういう時顔に出てるのだ。INFJ は人との深い関係性を築くことに大きなエネルギーを注ぎ、世界を、そして身近な人たちをより良くしたいと心から願っています。そのため、自分の言動が周囲にどのような影響を与えているかを常に気にしていませんか？あの時の発言、相手を傷つけなかっただろうか？私の行動は期待に応えられているだろうか？もっと良いアドバイスができたはずなのに、こんな風に自分の行動や言葉が他者にどのような影響を与えているかを常に振り返り、気にしてしまう傾向があります。特に大切な人や自分が貢献したいと思っている相手に対しては、もっと良くしてあげられたはずなのに、と、深い責任感から自分を責めてしまうことが多くあります。相手の期待に応えられなかったと感じたとき、深く落ち込んでしまう経験が INFJ にはよくあるはずです。これは INFJ の補助機能である外交的感情、FE の基準点が他者の必要性や場の調和に置かれているからです。INFJ は無意識のうちに自分の価値を他者にどれだけ貢献できたか、どれだけ理解してもらえたか、どれだけ成長を支援できたかで測ってしまう傾向があります。そのため、他者からの評価や反応が自分の自己認識に直結しやすいのです。特に
自分が大切に思っている人に対しては、その人の人生にポジティブな影響を与えたいという強い願望があります。友人の相談に乗った後、もっと良いアドバイスができたはずなのに、私は何もできなかったと自分を責めたり、恋人との関係でもっと理解してあげられるはずなのに、なぜできなかったのだろうと悩んだりすることが多いです。この強い責任感は INFJ の優しさや献身的な姿勢の表れでもありますが、時として自分を追い詰める原因にもなります。ここには心理学でいうスポットライト効果という現象も影響していると考えられます。これは他人は自分を自分ほど注目していないのに、自分だけが過剰に注目されていると感じてしまう認知バイアスです。この効果と FE の働きが重なることで INFJ は他者の視線を強く意識し、期待に応えなければ、完璧でなければというプレッシャーを人一倍感じやすくなるのです。実際には相手はそれほどあなたの言動を気にしていないかもしれませんし、あなたの存在そのものに感謝しているかもしれませんが、INFJ は自分の影響を過大評価してしまいがちです。しかし、この人からどう思われているか気になるという特性は、裏を返せば常に他者への深い配慮とより良い関係を築こうとする誠実な努力の表れでもあります。みんなのことを真剣に考えすぎちゃうのだ。優しすぎるのも大変なのだ。ひなたさんもいつも周りのこと気にしてるのだ。信念や価値観において INFJ は決してブレません。普段は穏やかで協調的な印象を与える INFJ ですが、自分の核となる価値観に関わることになると驚くほど強固な意志と揺るぎない態度を見せます。しっかりとした基準と倫理観を持っており、悪いことに巻き込まれそうになっても、どれだけ甘い言葉で誘惑されても絶対に動きません。例えば職場で不正が行われているのを見つけた時、周りが見て見ぬふりをしよう、関わらない方が賢明だと言っても INFJ はそれは間違っていると、たとえ孤立するリスクがあっても立ち上がることができます。短期的な利益や人間関係の摩擦を恐れず、長期的に見て正しいと信じる道、倫理的な道を選ぼうとします。これは視機能である内向的直感 NI が描く未来のビジョンや普遍的な真理と、第三機能である内向的思考 TI が構築する論理的で一貫性のある信念体系が INFJ の心の中で非常に強固な核を形成しているからです。一度形成された価値観は INFJ の行動の指針となり、どんな外圧があっても決して譲ることはありません。補助機能である外交的感情 FE は対人面で柔軟に振る舞い、場の調和を重んじますが、この NI と TI によって形成された核となる価値観だけはどんな外圧があっても決して曲げません。表面的には周囲に合わせているように見えても、内心ではこれは自分の信念に反するとはっきりと線引きをし、その一線を越えることはありません。多数派が間違った方向に流されていても、正しいと信じることのために一人でも立ち上がる勇気を持っています。時には頑固だと見られることもあるかもしれませんが、 INFJ は自分の良心に従って行動することを何よりも大切にします。人や物事の本質を深く見つめ、自分の行動すべてに意味と目的を求める、それが INFJ の揺るぎない信念の源泉なのです。これは同じ FE 使いでも ENFJ が視機能の FE で場の調和を最優先する傾向があるのに対し、INFJ は視機能の NI が描く内的ビジョンが基盤にあるため、外的な影響に流されにくいという違いとなって現れます。INFJ のこの一貫した価値観こそが周囲から深い信頼と尊敬を得る理由の一つでもあります。あの人が言うなら間違いない、あの人は絶対に裏切らないという信頼を築きやすいのもこの揺るぎない信念があるからです。自分の信念を貫くのってかっこいいのだ。でも時々大変そうなのだ。ひなたさんもそういう芯の強さがあるのだ。さあ、ここまで7つの特徴を見てきましたが、あなたはいくつ当てはまりましたか？指を数えてみてください。もし7つ全部当てはまったなら、あなたは間違いなく真の INFJ である可能性が非常に高いです。5、6個当てはまった人もかなり高い確率で INFJ の特徴を強く持っています。3、4個でも INFJ の要素は十分にあると考えられます。たとえ一つだけでもその項目があなたの心に強く響いたのであれば、そのサインは確かにあなたの中で生きています。大切なのは単に当てはまった数を数えることだけではありません。どのサインが日常のどんな場面で現れやすいか、そしてなぜそれが自分に当てはまるのかという背景を少しでも理解することです。例えば、徹底性は仕事の質の高さや深い洞察力につながり、相談されやすさは周囲からの信頼の証です。文章力は複雑な思考を明確に伝える力になり、直感は未来を見通すガイドとなります。人間関係の揉め事に敏感なのは、あなたが関係性を大切にし、調和を望むから。人の評価が気になるのは、他者への深い配慮と、より良い貢献をしたいという責任感の裏返しです。そして、価値観の強さは、長い目で見て自分自身と周囲を守る盾となります。
これらの特徴は決してバラバラに独立して現れるものではありません。INFJ の持つ独特な認知機能、特に NI、内向的直感、FE、外向的感情、TI、内向的思考、そして劣等機能の SE、外向的感覚の組み合わせがこれらの現象をセットで生み出しているのです。いわば、あなたの心のメカニズムがこれらのサインとなって表面に現れているということですね。内向的でありながら、自分の信念を守るためには情熱的に戦う。それが INFJ です。確かに人口のわずか1、3% しか存在しない珍しいタイプですが、その深い洞察力や共感力、揺るぎない信念は、周りに計り知れない良い影響を与えることができます。だから、当てはまった項目は、あなたの弱さではなく、あなたの個性であり、あなたのスタイルなんです。そのスタイルを理解できた瞬間、それはあなたにとって強力な武器に変わります。みんなはいくつ当てはまったのだ？当てはまった数と一番しっくりきたサインをコメントで教えてほしいのだ。今日は海外で200万回再生された真の INFJ を見分ける7つのサインを一緒にチェックしました。あなたはいくつ当てはまりましたか？ぜひコメントで個数と、特にこれは私だと一番強く感じた特徴を教えてください。参考になったら高評価もらえると励みになります。皆さんからのコメント楽しみにしていますね。お疲れ様でした。